ちは。いつも YouTube ご覧いただきありがとうございます。今日は氷を使わないお手軽ビールカクテルをご紹介します。甘いビールカクテルが苦手な方のために、また黒ビール好きな方にもおすすめです。使いますのはこちらのフランスの薬草のリキュールピコンです。オレンジも入っています。タンブラーなどをご用意いただき、こちらのリキュールをお好みで10ミリから15ミリ入れてください。そちらにビールを注ぎます。ビールはよく冷やしておいてください。苦味のあるリキュールは泡が立ちやすいです。こちらを軽くステアして完成です。ピコンビア、どうぞお試しください。